こんにちは、もたいです。イベントお疲れ様でした。約1ヶ月。イベントについては後でお話しするんですけれども、今回はバチェロ君ですよ。すごいんですよ、ほら生え際までしっかり見える。私は結構バチェロ君の可愛いところを集中的に見てしまうんですよ。でもこのまっすぐと向かってくるこの真剣なバチェラめぐるをね、カード化してくださってありがとうございます。しかもすいません、なども生え際が見えるからさ、何せ1周年が過ぎたらもうね、1月は頑張って2月はゆっくりにしようかなって思ったんですけど、まあそんなね、おでこ全開のバチェラくんがカード化されるんだったら私も腹を決めて引きますよ。で、どうしようか、なぎくんにしようかな。よしよしよし、いい感じです。ではこちらでやっていきます。どうしよう、バチェラくん出なかったらコンビニルート、今夜中なんだよな。頑張ろう。キングだ。すごい幸先がいい、幸先が良すぎる。だって一番このガチャの時で会いたいのバロー翔英くんだもん。もう3が確定じゃーっていう。あー嬉しい。あーもうすべてのゴールのネットを破ってほしい。さて誰が来てくれかな。バチェラくん、バチェラくん、予感がするんだ。バチェラくんだ。同じサッカーを楽しめる怪物が、あーバチェラくん、ここにいるって。バチェラくん、あ怪物も一緒だ、イサキくんも一緒だね。いいね。え、二人も一緒なの。え、私の動画でこんなにつるりと来ることないのに。バチェラくん1周年の時にもすぐに来てくれたし、ありがとう。バチェラくん、もう今の私には染みすぎていて、もうあのね、イベントポイントが全員いて入ってないかもしれないの。あのそう、バチェラくん、まあ、バチェラくんに泣きついたところでしょうがないんだけどさ、もう泣き声だよね、バチェラキュン、バチェラキュンっていう。迷惑すぎる。本当にもうどうかしてる。私星さんが当たったのにこの態度ね。そうそうなのよ、後でお話ししようと思っていたけれども、私本当にウサギとカメをやってしまって、まあ、自分がまずウサギだって勘違いしてるところからもしかしたら始まるかもしれないんですけど、コツコツやってはいたの。でもさ、皆さんのね、1月31日最後の追い上げがすごすぎたの。もうあれみたいな、こんなにポイント上がってるんですかみたいな。上がってたんですよ。もうあーって思ってやったんだけど、あのトレーニング結構時間かかるじゃないですか。もう最後の追い上げをされてしまったらうわーなのよ。わーマジもうウサギ困った。また私自分をウサギだと勘違いしている。お前はカメだ。自分をさ、カメだと認識して歩いていないから、ウサギの気分で歩いちゃってるカメじゃん。そりゃもうね、そういうことだよ。カメーカメーカメー。ちなみにモタエの漢字ね、急に来るけど、モタエはね、モタエの漢字ってカメとも読むんだ。イントネーション的にはカメだと思うけど、カメーカメー。あー落ち着かない、もうガチャ引いてどうにか心を落ち着けよう。はあ、そうそう、まだね残ってるチケットがあるんですよ。でとりあえずこの1周年の消化してダメすぎる。うん、課金もしたい。でまずポイント交換して、でどうでしょう、そしてあとはまあ端数は後でいいか。で2月1日ですからね、今ね、こちらのも手に入れていって、でこっちも欲しい。さあ引いていきましょう。はあため息がでかすぎる。今イベントのページが見れなくて、そのイベントページのところを触るとあのね、飛ばされてしまうの。表に出されてしまうの。だからどうしようかとね、あの順位が分からなくてもうそうそうする。だからちょっとガチャをやって落ち着けますわ。エゴさん、アリちゃん、あー素敵。いいね、やっぱり3の確定は嬉しいよね。何が来てくれるかな。はあ、わあ嬉しい、すごい嬉しい。結構来てくれるこのカード、ありがとう。さあ次は3ですよ。国神くんかな。国神くん、うん聞いて国神くん。あ、それどころじゃないよね、ごめんね。国神くんが切らなくちゃ始まんないもんね。私自分のことしか考えてなかった。ブルーロックマンも待たせているというのに。はあ、さあどの子が来てくれるかな。ブルーロックの皆さんの役に立てるよ。ロッキー、僕は僕にできることをします。待って、ロッキー
やった強くなりますよ。私ロキも結構来てくれてないや。ロキはそこそこだった。待って、レオピちゃん、レオピ、レオピ、この間ぶり、あ、ありがとう。もう最近レオピにハマりすぎてキモいの。うん、なんかね、気持ち悪いハマり方をしているね。え、ほんとお見せできない。レオピ好き好き言いながらさ、今喋る暇を与えなかったよね。あんなに迫真の見かけレオが出てきているのに、そっちのけすぎる。さあレオピ、共感にしましょうね。喉が追いつかない。はい、強くなりましょうね、ゴリゴリに。やった、やっぱ65からだよな。あの、あれが出てきてくれるのが、進化するのはメニューが。本当に私このゲームやってるの？もうね、全然ね、覚えてないんだよね。よくあるんだけれども、いつも自分が降りているところが何口とか、何番出口から出てるとか、結構覚えてないんですよ。名前が言えなくて。名前が言えないの。場所はわかるの。場所はわかるけど、そこが何番出口かって言われると、わからない感じ？それに近い。だから、あなたはなんていう名前なの？練習メニューかな？え、今回さ、ガチャ結果はめちゃくちゃいいんだけど、ダメダメもたいの、ちょっと、割合がひどくない？高いというかひどくない？どうして？はぁ、この待ってるぞヒーローいいですよね。本当に待ってる。まだ待ってるよ、私。国神くん。はぁ、ということでですね。順調に、はい。順調に、そう、今回はね、できまして。ただ、ちょっと、そのイベントポイントが今どれぐらいかっていうのがわからないんですよ。先ほど申し上げました通り、ちょっとイベントページに入れないものでして、なのでイベントページに入れて順位がわかったら、動画なりコミュニティなりでお伝えしようと思います。で、本当にたくさんお時間いただいたにもかかわらず、で、もし1000位以内に入れていなかったらもう本当に申し訳ない。もう毎日更新をね、やめてやってたんですけど、でもさ、もう私の見通しが甘かっただけなので、そうそう、今ね、こういう風に触ってしまうとこの画面になってしまうのです。そう、本当になんかもう自己嫌悪になってしまう。ね、ちょっと追い上げとかも予想していなかったし、そういったところがね、爪の甘さが自分でもあるなという反省がもうすでにある。あと、イベントを参加された方々、お疲れ様でした。1ヶ月は本当に長い長い1ヶ月でしたけれども、皆さんは悔いなく走れましたでしょうか？もう本当に皆さんと一緒にこの楽しむイベントがもうすっごく楽しくて、この1月はもう今まで自分が本当に生きてきた中の1月の中でめちゃくちゃハッピーだったんですよ。まあ単純に自分の爪の甘さかなというところだけが心残りだったので、もうイベント自体はもうすごく楽しくやらせていただきました。ダメだ、もう口がハワハワしてる。本当にありがとうございました。楽しかったです。